にちは皆さん。今日はタンドリーチキンをします。私のこちらの友達インド人でスミダさんっていうんですけど、なんか日本人みたいな名前なんですけど、スミダが、日本人のお客さん来るからって言ったら私がインド料理を作ってあげるって言って作ってくれたのがこのタンドリーチキン、ヨーグルトでマリネートするんですね。で、私これ簡単にいつも作るのはヨーグルトをいつもこの大きなので買うんですけど、最後に少しぐらい余っちゃうからそれでチキンをマリネートします。そしてこのターマリックとカイアンペッパー、そして、カレー粉とパプリカ、そしてこれが、からしですか、唐辛子、これを入れてニンニクをすりおろして、それが一さじ、そしてガーリックを一さじ入れて全部混ぜます。で、その後に最後レモンをジューッと絞ります。はい、どうもおはようございます。実はこれ一晩マリネードしました。タンドリーチキンですけど、もうヨーグルトたっぷり入れてるんで見てください。もう本当にもうしっかりマリネードされてますね。カレーの粉と全部。じゃあこれをきれいに並べます。私はですね、皆さんヘルシーヘルシーと言いますが、皮は大好きなので絶対取りません。やっぱりチキンの美味しさって皮にあるんですよ。だから皮が嫌な人は食べる時に取ってください。でもやっぱり皮にあるこのジューシーなところがやっぱりチキンの美味しさです。あとコラージェンがいっぱい、お肌にもいいです。プリプリになります。まあ、こんな感じですね。オーブンに入れますね。はい、これで最初ははい、だから高温で少しやった後は低温でゆっくり約合わせて30分ぐらいオーブンの中に入れて出来上がりです。はい、ちょっと10分ほどしたので今度ひっくり返しますね。おお、熱い熱い。はい、これを逆さまにしますね。ひっくり返します。おお、いい色になってるね。ペッパーもちょっと入れちゃいます。これでちょっとスパイシーになりますね。またこれを戻します。そして今度はちょっとローヒートにして芯まで焼けるように少しローヒートで、あとそうですね、15分から20分もう一回焼いて、もう出来上がりです。バッチリ。あー、美味しそうに出来上がりました。ドア、はい、おいしそうに出来上がりました。おいしそう。ソニア酔いましたおいしそう。香りがいい匂いです ね。じゃあいただきます。いただきます。すごい、このカレーの香りがヨーグルトと混ざって美味しい。美味しい、美味しいです。なんか本当にね、一日一晩マリネートしたからなんかヨーグルトとカレーがすっごい染み込んでる。私はこの皮のところが好き。これはちょっとパリッとして味が染み込んでる感じで、野菜を少し添えて、やっぱりお肉食べるときは必ず野菜も添えて、まあそれはレタスとか、今回はトマト、お庭で採れたトマトです皆さんも試してください。はい。
さよなら。さよなら。